本日やっていくのは、まあ、初めてプレイするんですけど、配信では、ニッケというゲームがございまして、2、3時は PR 配信とかもやっていたっぽいんですよ。当時僕は、とても良いゲームだなというくらいの感覚だったんですけど、さすがにこうね、これ以上ゲームいろんなのやると手をつかなくなるんかなって思ってたんですよね。でもそしたらすごくさあいいなっていうキャラがいたんですよね。で言った結果始めてしまったんですけれども、この辺のねもろもろがいまいちちゃんと理解できてなくて、その辺を今日は日経おじさんに教えてほしいんですよ。本当にもう全部教えてくれ、マジで頼む、紳士淑女の諸君、本当に教えてくれ。僕の欲しいキャラがいたんですけど、それが工場に入っていたんですよね。で、お察しかもしれないんですけど、ジャブジャブ、まあ、ジャブ、まあ、ちょっとお布施を入れさせていただいてまして、現在の私の状況はこちらになってるんですけれども、はい、こんな感じにね、引かせていただいたので、ちょっとおすすめとかも聞いていこうかな、みたいな。ちょっとチラッと調べた感じ、ラプンツェルみたいなキャラと、この、リターが強いということは学んだ。ちなみに、可愛いなって思うのはこのバイパーってこと、ドロシーってこと、ジャッカルが可愛いなって思ってるのと、水着は引きました、さすがに。ラピの水着スキンが1日とか足んなくて、始めた時期的に引けなくて、もう本当に死のうかと思いました。本当にこの子が欲しいんですよ。この子ブランちゃん。ちなみにお前らに見せてやるよ、このゲームの真髄を。やばすぎるだろこのゲーム。これやばいよな、ほんまにすごいゲームだと思いました。ほんと今日は欲望のみでやらせていただきます。マジラピ好き。ラピの水着スキン取れなかったの今年一番の後悔なんだけど、年一の後悔だわ本当に。今年一番後悔してます、本当に。来年の夏まで待たなきゃいけないんですか、マジで後悔。別になんかこうサボってログインできなかったとかじゃないんだよ、始めた瞬間が1日遅かったんだよ、たったの1日。あと1日早くこのゲームをやるという決断ができていればな。マジで悲しいよ、なんでこんなことになるんですかって、私が何したんですかって、悪いんですかって、私が悪いんですって。これすごいよな、本当になんかこうオタクの気持ちにダイレクトアタックっていう感じのゲームでいいよね。こういうのが好きなるオタクっていう、そういったものをこう提供していただいているなっていう、すごいよね。ここまでストレートにめちゃくちゃ真ん中に球投げてきてるもんなうるせえ好きなルフィも言ってます。で、こう建築はどこからやったらいいんだ、これなんかいろいろできるっぽいぞ。指示中してくれ。いや指示中じゃない、これは指示中じゃない、教えを請うなんだよな、教えを請わせてくれ。え、何これ、この子欲しいんだけど、これ解放できるんだ。へえ、あ、ふん、へえ、え、めっちゃ可愛いやんこれ、これクソ可愛いやん。へえ、あ、ふん、へえ、あー失礼しました。とりあえず今できる最強の舞台について教えてくれない？この手持ちの中で。え、これさ、え、配置も関係あんの？オートにすると左からスキルを使う。あ、なるほどね。リタイルならドロシーなしもいい。でもドロシーの方が好きなんだけど。リターとドロシーは好みなんだ。分かった。じゃあドロシーにするね。ドロシー入れたからリター外そう。それはあり。あとこのバイパーっていう子が好きなんですけど、どう思いますか？ザコ戦とボス戦で適性違うんだ。スキルでザコにダメージをばらまけるのか。ザコ殲滅に強いってことか、ドロシーは。ああ、なるほどね。進めなくなるまで好きな資料を眺めればいい。お前が一番かっこいい。お前が誰よりもかっこいいよ。それはそう。ちょ、待ってろって、この後好きな資料を眺めるパーティーを作るからさ。ひとまずここで行こう。じゃあパーティー1はで、ここで好きな尻について組んでいく。これはマジで本当に好みのみでいくんだったらば、123でやっていくんでしょ。あとしたらこうですよ、こんなものは。これはもう一回3か。いやでも関係ないわそんなの、別にどうでもいいわそんなの。忘れてた、これは尻を眺めるパーティーだった。マジでキャラ全部可愛くてやばい。この子もいいな、この子めちゃいいやん。3000人ぐらいオタク殺しとるやろこれ。ジャッカルマジで可愛くない？ジャッカルのスキル使うところめっちゃ好きなんだけど。いやなんかさ、このさバイパーのさ、確かなんかさ、これよこれ、これが欲しいんだけど。復刻してください、お願いします。
この子も結構可愛くて好き。これ全体的にバランスがいい。すべての。ディーゼルも可愛くて好きだな。バランスいい。マジで。こういう子好き。ユイ可愛いな。あ、全部可愛い。編成に800人入れさせてほしい。あ、で、待って待って。まだ帰らないで、おじさん。おじさんまだ帰らないで。装備について教えて。ずっといるよ、兄ちゃん。ありがとな。全速前進、イージスキャノン、発射。え、みんなスキルちゃんと見てんの？さすがに全部見る。最初は全部見るよな、やっぱ。見てないんだ。おい、思い出してくれよ。フロートになっちまったかもしれないけどよ。さすがに見るだろ。なあ、初心者のプレイングを見て、思い出してくれ。どんな気持ちでやっていたか。やっぱり思い出させてあげたい。フロートたちにも。朝一に2件やってスキル買った意味で見やつくのが憎ない。最高です。6時30分起床。コーヒーを入れる。今日は苦めに。ミルクを少なめに。コーヒーを机に置くとミケを立ち上げる。まずはスキルカット。今日もいい。コーヒーを一口飲むとまた違った苦み。少女たちの銃声とコーヒーの音、対照的なその2つの音に俺は思わず